生の時が来たよ。ソースあるよ。辛いの分かってるからな。食ってないけど、みんながもがみ苦しいの分かってるから。そんなにYouTube ではもうもがき苦しいんだよ。これはやばいでしょ。これね。やるよ。いいんだよ。このデスソースを。さあ、どんな感じになるかな。さあ、どうぞ。実食だな。実食。じっくり見とくわ。吐き出すとこまで。はい、辛そうな焼きそば。今日サムネイルだよ、それが。普通の焼きそばっぽいけどな。そうだね。それ多分みんな食えなくなるよ。これ楽勝でしょ。楽勝。匂いがちょっとやばいかもしれない。匂いがちょっとやばいかもしれない。いけないの？いやもうね、いけるだろう。オーバーリアクションやけんね、YouTube は。その皿に移してからの実食っすね。はい。に戻してそれをまた皿に戻す。一気にガッといってください。よし。熱いね、これめちゃくちゃ熱くなってないこれ。うまそうよね。いける。お、まず匂いから嗅いでます。匂いがちょっと匂い嗅いでの。匂いがちょっとね、なんかね、虫除けスプレーの匂いがする。虫除けスプレーちょっとなんか虫をつけ。ビアングさんに失礼じゃないですか。なんか違う匂いがするもん、なんかいつものピアノと。山さんまだ食べるの早い。ごたくはいいよ、島さん。ごたくは。早く食べてくれ。ごたくはいいよ。まず行け。行くんだ。はい、いけ。ちょびーだな。ちょびっと。いける。どう。辛くないの？まさかの外れ？ノーリアクション。外れ？意外と少量ですから。全部一気に。少量でね。どうでもいいから早く。オチが欲しい。少量ですから。少量でもう来ますよ、これ。来る。もう少量でもう来てますよ。来てるのね。ヒリヒリ来てますよ。辛くないのかと思った。リアクションが分からんかった。少量で来てますよ。リアクション薄いっす。食べて辛いじゃ面白くないよ。オーバーリアクションだし、向こうは。ここでのけ取って辛いのよ。目にちょっと食えるから。山さんでいいかな。無理。辛い。そんなに辛い。来るね。難しいの。宮橋辛くないリアクションでしょうか。リアクションって言ったらもう。リアクションの上。やめて。そういうの嫌だ。どんなもんなのかなこれ。そんなに？来るよ、これ。来る。まあ辛かった。なんか匂いがつくね。来る。こんないいっすか。もうちょっとあともう少しになる。来る。辛いとこじゃない。これが一番辛いとこじゃないのかな。やばい。コーラ優勝とかいいよ。氷は？唇痛くない。唇が痛い。唇が痛いよ。辛いな。痛い。口
これやばいね。あ、やばい。こんなところでこんなことする。これやばいって、ベース下がやばいってよ、これ。それもそんなリアクションできたね。これは話さないし。これは全部多分麺だけだと俺多分いけましたよ。何ですか。汁が一番辛いあれ。何あれ。突き刺す。出るがいけ。アホな体これ。これは泣いてるかおかしいよこれ。これは普通に泣いてるみたいな。いやこれおかしいやろ。何の罰ゲームですか。これ罰ゲームよこれ。こんな今日でうまいでいいやん。以上、ヤング毒激辛でした。なんやこれ。うまい。ファイヤーやね。もう一回する？冬なの？秋じゃないと。秋、暑い。秋冬でね。だから行きやすい若杉山とかね、やりたいなっていう。これ行ったことないけど分からんけど、こっちはもう押すもんね。早く行けばどうにかなるっていう。そういうもんか。そこだけそういうことですよね。綺麗やね。